4分前後到着見込みでございます。上り方面の列車をお待ちのお客様、上り方面次の列車、遅れております21時29分発の北陸の列車です。次の列車でございますが、20時41分発の浜松行きの列車、現在、こちらの列車が23分の遅れをもちましての運転となっております。こちらの列車、このままの遅れで参りますと、当駅への到着、21時4分前後を見込んでおります。浜松行きの列車、このままの遅れで参りますと、21時4分前後到着見込みでございます。上り方面の列車をお待ちのお客様、上り方面次の列車、遅れております20時29分発の北行きの列車がただいま
せんね。ないよね、最後こっちだけどさ、こうなっちゃう。まもなく1番線の貨物列車が通過します。黄色い線の内側へ